パチ屋の客、定価しの方がヤバいやつ多い。パチマグロゾーンです、うん、キモいラファエルみたいな。ラファエルみたいな。はい、今回は、うん、パチンコスロット企画ということで、おい、パチ屋にいる人にあだ名をつけよう。よいしょ。はいはいはい、はい、やっぱ僕ら3人ともパチンコスロット大好きなんですけど、はい、まあ今言ってないけどね、うん、まあそうですね。ただやっぱそのいろんなタイプの人がいますよね。まあいるよね、うん、いろんな人がね。やっぱり普段じゃ見ない感じの人種というか、うんうん、いますよね。すごい刻まれますよね、脳に。そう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 、ちょっとそういう人たちいたら、ちょっとあだ名で呼べたらなんかちょっとポップっていうかさ、うんうん、例えば例えば、うん、まあやたら周り見る人、ああいますね。いるね。キョロチューって言うんだけど。キョロチューって言うんだ、うん、もうそれ決まってるんだ。キョロチューっていうネットではすごい言われてるんだけど、キョロキョロする。そう、キョロチューって聞くとなんかさ、あれなんかキョロちゃんみたいで可愛いなって。うん、そうなるとストレスなくなるじゃん、キョロキョロしてるやつが。キョロチューだって。うーん、そういうのどんどんつけていこうかなと思うんですけど、はい、それのこのこれってことどんどん出していくと、はい、リップで。じゃあまず、うん、なんかあります？こういう人よくいるなって。もうスッていくね。スッていきますよ。キョロチュー、はいはい。あ、うんうんってうなずいたり、横に首こうして、うんうんって一人で言ってると。あ、外れた時に？そうそうそう。あ、これ何なんだっけ？当たってると、うんうん、外れると、うん、それガセ電帳でってこと？でいい？ガセ電帳。ガセ電帳で？そう。あ、てか、うんってうなずかない。え？このパターンもいる。あの、当たっててもうーんってやる人いない？いるいるいる。そう、当たってても外れててもずっとうーんってしてる。どんな演出来てもうーんってやるやつね。うーんってやるやつ、なんなんだよな。うんうんはまだいいんだよね。そんなやついる？いるいるいる、 いる。首振る人でしょ。そう、うん、もうね、ほんとに AT 入ってこれからなのにこうやって首かしげるやつ、いるね。どうやったらお前満足すんだよみたいなやつ、いるんだよ、ほんとに。そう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 、300ゲーム乗って、うーん。その上ねえぞお前。池田さんなんかあれですよね、1週間前ぐらいコスルで7000枚だし。行ってないよ、何この自粛期間中に行った風に見せるの、何なんだよ俺の相方を。だって行っていいんでしょ。まあ、別にダメではないからね。ああでも行ってないよ。まあそうなんですよ、うん、俺もダメじゃん。マジ超ヤバいんだけど。俺もだよ。ちょ、一回やめるね。うん。はい。ちょっと待って、メトロノーム2やんと思って。これが消えなくなったんだ。台をよしよしする人。ああ、いますね。うん。よしよし。いますよ。そう。で、多分、そういう人ってさ、うん、5回ぐらい外すと、台殴っちゃうんだよ。そうだね。うん、そう。ジャグラーとか、ね、ジャグラーのゴーゴーランプめっちゃ撫でるやついるよ。あー、撫でたり、あと、おしぼり持ってきて、あ、隠すやつ、あ、服セルフで拭き始めるやつ。あ、いるね、うん、いるんですよ。、うん、ある。あ、それは分かった。あ、あるある、これもあるしね。あ、それは、でもこれはまだポップじゃん。いや、あの、打つ前よ。打つ前でもだよ。いや、それはさ、そのまんまじゃん。まあまあまんまか。拭くのってさ、なんかしんどくない？ちょっとなんか俺あの新宿のエスパスでそういう人いたけど、うん、あの階段のスロープも拭いてた。そう、戦争の人やね。いや待って、でいつもの鼻鼻に座るんですよ。いつもの鼻鼻に座って、定位置なのね、鼻鼻、うん、まあよしよしするっていう印象で、うん、うつごろ闇バージョン。ああ、なるほどね。なるほどね。いや、いいんですよ、いいじゃないですか。はい、じゃあ行きます、はい、あ、僕でいいですか。はい、ワンカップ透析。どういうこと？透析ってどういうこと？どういうこと？透析ですよ。あの、血に、血をこう、はいはい、通す。ああ、そういうことね。ワンカップ。ワンカップ透析。もう普通に、よしよしとかじゃなくて、もう、うん、関係ないですよ。関係ない。もうそんなの関係ねえ。めんどくさいから。めんどくさいからって何？じゃあ、あなた。俺はちょっと、俳優さんにちょっとかけてみて。荒川よしよしっていう。ああ、はいはいはい。液晶よしよし。ああ、いいじゃないですか。液晶よしよし、いいね。感じは分からなかった。ちょっと分からなかったですね、はい、液晶はちょっと。いいと思った人に指差してください、はい、せーの、
あ、液晶よしよし、液晶よしよ し、ね、はい、次からよしよしする人は液晶よしよしで、はい、決まりました。ちょっとこれ長いよね、これムツゴロウ、ムツゴロウの読みは意味わかんないけど、あの、ハーデスみたいな感じ、アナザーゴッドハーデス、あー奪われたゼウスバージョン、なるほどね。なんかあります、皆さん一パチを3人で乗り打ちしてるホームレス。ホームレスってあれは朝から並んで低下し行くやつは、あーあー、ね、一番で並んでて、いくらいくらゴスロ行くやつとか、ゴスロ、ね、北斗寝台の日に、うん、そう、北斗寝台の日に、オッケーオッケー、ゴスロの、パルサー打つ、ちょっとパルサーなんだ。真面目不真面目。真面目だね、そういうことね。やる気あるけど、なんもない。あ、じゃあちょっと俺近いから、どうしちゃう、うん、まあ真面目不真面目なんですよね、うん、あのゴスロ学級員、おお、まあ、なんとか意味わかるわ、うん、朝一だから、朝一最初に教室入るから、ね、お前はお前っていうの、はい、ゴスロ学級員、学級員ね、で、俺はその、あの嫌いとやってることを見合ってないみたいないう意味で、はいはい、わんぱく相撲で高見下がりあめっちゃ綺麗で高見下がり、あだ名としては長いかもしれない、長すぎる、長すぎる。じゃあ投票しましょうか、うん、せーの、自分に入れてんだ、自分以外か、うん、そりゃそうだ、君やつかなって、じゃあ、まあ、君やつですね、ゴスロ学級委員、あ、うん、まあいいよね、普通に、まあ普通じゃない、普通だね、大喜利にもなってないし、確かに真面目不真面目が、まあね、真面目不真面目が言うな。はい、チャンネル登録よろしくお願いします。誰が見んだこんな。